プレイリストと言いまして、プレイっていう言葉になんか遊ぶとか演奏するとか、あと演じるっていう意味を込めて名付けたアルバム名なんですけど、私が今まで舞台とかドラマとかいろんな作品の中でこう歌う機会がたくさんあったんですけど、そこから曲をいっぱい引っ張り出してきて、再びその曲に向き合ってレコーディングして、もちろん以前歌っていた大切なものとか、ごちそうさんで歌った焼き氷ありますの歌ってしたりとか、 NHK のコンサートで歌った星巡りの歌とか、今までの私を知ってもらえるなんかおもちゃ箱みたいな一枚になりました。私を知ってくださっていた方でも、こんな人いるんだって最近知ってくれた方でも、ワクワク楽しめる一枚になってると思います。ジャケットとか中 CD 自体にも結構いろいろこだわったので、ぜひ楽しみにしててください。